悲しみの向こう、片柳宏。4月10日。信頼できる人。相手によって態度を変える人は、こちらの立場が変われば急に態度を変えるかもしれません。本当に信頼できるのは、相手が誰であっても態度を変えない人。誰に対しても誠実に、丁寧に関わることができる人なのです。